なんかね、ワン太郎くんっていう生ぬすがいて、で、新宿で、前々からね、サムネは見たことあったんだけど、なんかあの、なんだろう、新宿に今いるって書いてあって、あ、どんな配信者なの見てみようと思って。で、そしたらなんか、なんか一回会ってみたいっすね、みたいな話になって、あ、俺も会ってみたいわーって言って、もしよかったら家来るみたいな。そんな感じですね。1000円貸せ？ふざけんなよ。捕まれよ。捕まれ、捕まれ。知らないふりしよう。あれでしょ、無賃乗車は警察沙汰でしょ。無賃乗車は捕まればいいんだよ捕まっちまえばいいんだよ。金持ってたの、うん、どういうことなのかちょっとわかんないけど、うん、楽しんでいきましょう。ギリギリ足りたんだネタでしょ。ネタ初見さんいらっしゃい、みみちゃんさん。楽しかったらフォローしてください。ワドと言います。よろしくお願いします。来てくれてありがとう。コメントありがとうね。マー君が向かってるぞ。あ、そう。うん。まあ、刑務所にいるはずなんだけどな。1000円しかないのにタクシーに乗ってた。いや、歩いて来れる距離なのにね。歩いてくればよかったのに。あ、家にいるわ。家、付近にもういるっしょ。迷ってんじゃねえの。多分ね、うろうろしてるはずなんだよね。どこだ？いないな。あ、いたいた！おいで！うん。おいで。うわー言ってるわ。うわー言ってるわ。うわーって。うん。風船10個ありがとう。イベントで見てフォローしてます。あ、そうだったんですね。ミミニャン、ありがとうございます。どうもどうも。フォローありがとう。あれどこ行った？なんで家に上がんねえの？あれもう来てなかった？なんで家上がんねえんだ？うん。どうした？枠切る？え、枠切んなくていいよ。枠切んなくていいよ。うん。全然枠切んなくていいよ。どこ行ったん？あいつ。うん。うん、お疲れ様です、本当に。楽しかったっすね。超楽しかったわ。なんで枠切んの？枠切んなくていいよ。枠切らないでいい、切らないでいい。全然。うん。いや、切るなっていうか、意味ないでしょ。うん。どこいんの、あいつ。どこいんのどこ行った？なんで、顔合ってるんだから、ここから入ってこいっつってんのに。なんで入らないの？なんで迷子になるの？俺顔と顔があったんだよ、そこで。ここで顔と顔があって、なんで？なんで？全然意味わかんねえわ。どうやったら迷うんだよ。うん。どうやったら迷うんだよ。ここだよ、ここ。いや、ここだよ、ドア。そこはわかるけどじゃない。そこだよ。ここ入り口。ここ！ここから入ってくんの。なんでわかんねえんだよ。うん。ナウシカいらっしゃい。うん。なんでわかんねえんだよ。なんで人の家入ってんだよ。全然意味わかんないでしょ。うん。過疎同士絡んでもなって。え、開いてない？開いてるでしょ？うん。いらっしゃい。お願いします。どうぞ、狭いけど。はい、うん。どっから入るつもりなの？なんで迷うの？隣の、うん。隣んち、ピンポン押しそうになってて、雰囲気で気づいたんですよ。あ、そうなんだ。いらっしゃい。どうぞどうぞ。お願いします。うん。普通に配信回してていいから。あ、いいんすか？すみません。うん。全然いいよ。お願いします。どうぞどうぞ。はじめまして。はじめまして。あ、どうも。はじめまして。どうもです。ワン太郎と申します。はい。スタンドとか持ってんの？これ持ってます。あ、じゃあ、この辺になんか置いちゃいなよ。すいません、なんか。うん。あ、こんな感じでやってんですね。狭いっしょ。
見た目。いや、正直言っていいですか、うんうん、もっと広い感じでしょ、でしょ、でしょ、なんか、別室みたいなのやってんのかな、うん、全然全然、超狭いワンルーム。すげえ。うん。こんな感じでいいですか、いいよいいよ。うん。もうちょいこっち来た方が映るかもしれない。はい、行きます。うん。マジか。うん。はじめまして。こんにちは、和道です。はい。よかった。え、なんで、なんで配信見てんすか？いやいや、俺結構ふわっちでいろんな人の配信者見てて。はい。はい、で、まあ、サムネ、結構上位にいつもいたから、あ、見てみようと思って新宿にいるって書いて。はい、うん。ありがとうございます。もうとんでもない、とんでもない。いや、マジでびっくりしましたよ。うん、いや、最初、まあ、うん、なんか、上辺のこのリスナーの、うん、フォロワーの配信も俺は見てるんだぜみたいな感じでやってるのかなと思ったら、家来ていいよとか言われて、あ、全然全然、え、俺普通にあんまり普通に見に行くよ、いろんな配信で普通にコメント打つよ、うん、初めてだったから、いや、ありがとうございます。あ、千代さんはじめましてどうもどうも、初めて待っとるんですか、うん、うわー、そうそうそう、でもいいっすね、やりやすいっすね、ここやりやすいでしょ、はい、もう機材めっちゃ買い込んで、やり込んでる、もうここで浅井さんのエコーとか、そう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 、見てよ、ちょ、あ、本当に超笑いましたっけ、あ、よかったよかった、すげえタイムリーで、うん、今日、うん、今日見てたんですよ朝、あ、そうなの、すげえ、和道さん、なんか友達ん家に今居候してて、え、どう、都内、都内、都内の方で、で、それで、和道さんっていうのがすげえ面白くて、この前ふわっち浅井さんってやってたんだけど、クソ面白いからちょっと見せてやるからっつって、で見せてたついでになんかだんだ ん, なんか浅井さん単品のがいっぱい出てきて、浅井さん面白いよ、はい、うん、めちゃめちゃ浅井さん、浅井さん会いたい、え、会いたいですけど、え、近所だよ、歩いてもう15分ぐらいで、後で一緒に行く、浅井さんの家、いいですか、うん、今仕事中かなこの時間、え、空き缶拾いだけじゃないですか、いや、空き缶拾いだけで、もう夜夜中、うん、夕方から朝まで、朝10時ぐらいまで空き缶拾ってる。マジ1000円しか持ってなくて。いや、マジやべえとか思って。え、ちょっと待って、俺、ワンタロ君、今日初見だから、何にも知らないんだけど、ね、はい、配信始めてどれくらいなんですか？半年ぐらいですね。ほうほうほう。はい、半年で800人もフォロワーいんの？あ、配信、ふわっちを登録したのは、うん、一応、今年の1月ぐらいなんで。はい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 。なんで、まあ、そうか、9ヶ月か、うん、一応、ふわっち始めて。で、配信歴は、うん、もう4ヶ月、あ、半年ですね。半年。はい、配信歴半年ですげえな。もともとどこに住んでたの？岐阜に住んでて。岐阜？はい。え、なんでここにいんの？で、その辺知りたいわ。まず、僕が、うん、なんて言ったの、うん、最初、うん、去年の12月まで仕事をしてたんですよ、岐阜で。はいはい、12月。で、働いてて。去年の12月、うん、で、そっから辞めて、引きこもってたんですよ、ずーっと。家で。はい。うん、で、配信で、ニコマ見出して、和道さんと知ってて、うん、面白いな、この人みたいな。去年の12月って言ったら、もう、ロハコ事件真っ青だから。そうです。もう、やってると思って気持ち悪いとか思って。で、最初はもう台本とか、とか、配信者ってこう、うマジでやってるか分かんない感じ、はいはいはい、雰囲気があって、あ、これやばいな、やばい人いるんだな、みたいな。最初、シケキノコの頭燃やすのを見て、あ、本当にこれ大丈夫なのかな、みたいな。病院とか行った方がいいのかな、っていう、見てて、でそんな感じで、ふわっちっていうサイト初めて知って、はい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 、はい。で、まあ生主の女の子をずっと見てたわけです。やっぱ男の入りって、そこじゃないですか。かわいいな、みたいな。はいはいはい。その子がふわっち行くから、うん、じゃあ俺もふわっち行こうか。はいはい。そしたら配信が、ただでできるじゃん、ニコ生で。うん。そっからふわっちをしだしてて。うん。で夜中、こう配信をつけて、うるさい感じでギャーギャー騒いでたら、父親と二人暮らしなんですけど、お前何やってんだみたいな。とうとう独り言言い出して、で、その時清原とかが結構事件になって、お前、薬やってんのかってマジで言われて、気負ってねえし、みたいな言ったら、その親父が、気負ってねえしってなんだよって言われて、ネット用語じゃないですか、気負ってねえって。だから、俺でも初めて聞いたよ、気負ってないって言葉。気負ってるよねって言うんですよ。へぇー。はい、うん。半太郎くんの声聞き取りづらい？こっちのマイク、ピンマイクだから。もうちょっと、あ、いい。変えます、マイクを変えるわ。いいよ、喋って。ありがとうございます。まあ、それで、仕事を辞めて、で、お前もうどうすんだみたいな、今後。うん、働くか、働かないか、どうすんだみたいな。うん。出てくか、働くか、どっちかにしろって言われて。で、俺は、究極の二択だよ、ね。究極の二択で、
働きたくないと選んで、出てくを選んだんですよ。おー、親父とじゃあ真っ向で向き合ったんだ。はい。で、そこで、1万円しかなかったんですよ。もう散財しまくって、貯金もなくて。やばどうしようみたいな。でも1万円で出てくしかないと思って。で、そこから1万円握りしめて、最初寝カフェで、こう、もうダラダラ、もうのた、もうなんですか、もう死ぬぐらいの一歩手前ぐらいまで行こうと思ってたら。わかる。あのね、俺もね、3ヶ月満喫で生活したことあるんですけど、俺詐欺で逮捕されて、行くところなくて、家族とも縁切れちゃって、で、3ヶ月ぐらい入ってたから気持ちめっちゃわかる。で、あそこの空間すごい、なんか、人をダメにさせるというか。そうそうそう。居心地いいんだよね、すごい着弾し。フラットシートね。で、しかも、うん、来る人、おっさんとか、そう、泊まってる人の顔がだんだん分かっていって。あと、店員さんの顔気になんない。こいつずっといるな、みたいな。あ、そうそう。もうすげえ若い女の子に笑われてる感じがして、すごい嫌だったもん。で、岐阜だから、それが田舎すぎて、全然人いないと逆に静かなんですよ。めっちゃ静かで、怖いんですよ、逆に。そうなんだ。で、それを繰り返してたら、なんか、そこまで黙ってたんですよ、うん。俺はもう実家に住んでニートザデ風の配信をずっとしてて、ラジオで。はい。おしてたら、なんか、だんだん心が弱ってきて、こう、かこいさんじゃないですか、ふわっちでやってるから、こう、相手も投げてくれる方がいて、はいはいはい、で、実はちょっともう家出した、みたいなことを言って、でも家に戻れないみたいな。って言ったら、じゃあ、旅出ちゃえなよ、ということで。いいじゃん、いいじゃん。いい流れで、俺、そういえば、鹿児島で白熊アイスっていうのを食べてみたいっていうことで、あの、岐阜から、あの、何もつてなしで、鹿児島までヒッチハイクで行くっていう配信をして、で、フクアッチって旅配信が今ないんですよ。ないね、いないね、あんまり。はい、うん。で、あの、その当初はもう全然二人しかいなくて、へぇー。だから結構目立った。いや、パルパルじゃないですよ。アチュオっていうやつがいたんですよ。そいつもフワッチスタートみたいな感じで。はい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 。で、そいつと同じ時期にやってて。はい。いいね。で、まあ、いろんな人に助けられて、こう、最初はバッテリーとかもなくて、バッテリーくれる人とか、はい、ご飯食わしてくれる人とかいて。みんな優しいよね。そうなんですね。ニコ生だと、ニコ生の感じで、なんかあの、春日が15円もらったとか、いろいろ配信見てて、いや、もうお金もらうのきついんだな、みたいな、思ってたら、意外とこう、優しい人がふわっちに多くて、で、なんかすげえ助けられて、最終的に、でも途中で、熊本の震災にぶつかったんですよ。ああ、そうだよ。マジでぶつかったんですよ。で、ちょうど、俺が、その、熊本北サービスエリアっていうところで配信してて、はいはいはい、で、乗っけてもらったんですよ。それで抜けられたからよかったんですけど。はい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 。すごいね。だから1台っていうか、その1台がなかったら多分そのまま震災で。マジだ。やられてた。はい。いや、それはそれででも美味しくない？いや、美味しいですね。で、それで、自分的にただ旅するのつまんないから、最初は水曜どうでしょうの。はいはいはい、サイコロみたいな。サイコロで、うん、まあ1出たら前の県戻るみたいな、ずっと延々やってて。うん。で、それで、うん、あの、鹿児島の検問館っていうとこがあって、そこで、あの、白熊アイスが有名なお店があって、はい、無邪気っていうとこ。そこで、そこの前で最後サイコロコロして1が出て、あの、結局食わずに、あの、福岡に戻るんですけど、はい。かわいい。え、ちょっと待って、長い。新宿にいる経緯はどうなの？それで。最終的に、北海道とか、また鹿児島行ったりとか。マジでそこまで行ってんの？鹿児島からブーって行って。え、なにそれ、はい、ふわっちの収入だけで？そうそうそう。のみのつてで、やってきて、で、行ってきて、でも鹿児島帰ってきて、で、なんか知んないけど、この、ご褒美で、石垣島に連れてもらうことになって、うん、で、そこからまた東京に戻って、俺どうしようかな、みたいな。が今、なう。はい。で、それで友達ん家に居候させてもらって、リア友達。いいところあるんだけど、はい。はい。ちょっとお年を召してるんだけど、すごい優しい人がいて、はい。泊まってみる？すごいね。よくしてくれるよ。ご飯も美味しいし、手作りのご飯も振る舞ってくれるし、はい、うん。ああ、なんか聞いたことあるよね。なんかね、友達の家にさ、ずっとね、はい、すげえ気まずいです、ね。気まずいでしょ、はい、なんかちょっと2、3日、はい、ちょっと他の人泊めてくれるって言ってるからって、はい、で、ちょっとね、気分転換に泊まりに行くっていうのはありだと思うから、はい、ちょっと聞いてみようか、その人に。困ってるんだったら。あ、いいっすか？今日あたり。うん、ちょっと今電話して。今日あたりいいっすか？今日あたりといいよね。今日あたりがちょうどいいですね。はい、ちょっと今日あたり、はい、電話してみようかな。ちょっとお願いします。そう電話してみるわ今。あ、風船ありがとうございます。相手もありがとうございます。これ別枠でもね、配信させていただいてます。はい。URL 貼ってるよ。
あ、申し訳ないですね。久々連絡取ろう。出ないかな。お忙しい方なんですね。もう、はい、忙しい。ちょっと出たら聞いてみるよ。あ、はい。うん。いいなぁ、でもてて旅とかめっちゃロマンじゃん。いや、だからその15万貯めて日本全国回るっていう、うん、すげえなぁと思って、うん、いや、いや、15万貯めるってぶっちゃけた話し、俺生活保護だから、はいはい、旅できないんだよ。で、15万収入があったら生活保護抜けていいですよって区役所から言われてるのね、はい、だからそういうこと、物理的に不可能っていう法の縛りがあるんだよ。俺は別にそんな15万とかじゃなくても今すぐ出たいから羨ましいよ、はい、若いうちにそういうことできるって、本当に、うん、いいよなあ、ぐでぐでさんいらっしゃい。すいません。あの、ご紹介遅れました。104名の皆さん。ですね、ふわっちで、配信を始めて半年の、ワンタロウくんです。いや、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ、一言お願いします。はい。まあ、たまたま、新宿でただ飲み歩いてたら、ワードさんのコメントいただいたんで、ちょっと家行っていいですかということで、突来ました。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ワンタロウくんです。今、下に URL 貼ってるんで、もしよかったらフォローしてあげてください。ありがとうございます。よろしくお願いします。こういうこともするんですね。え、何？結構、呼んだり。俺結構コラボ全然普通にやってる。いや、なんか結構慣れ合い嫌いそうな。え、めっちゃ慣れ合うよ、俺。違うんだよ。慣れ合ったら慣れ合ったで、はい、あの、普通にしてるのに、なんか、ニコ生ってポンプ入れる文化があるじゃん。そうそうそう、あいつ詐欺師だから、はい、最低だったわとかみんなおちょくって言うじゃん、はい、でも俺が結構真面目にやるタイプだから、はい、それでなんかもうすげえ袋叩きになる。クソ笑ったのは何回か俺マジでアンチコメで泣いたことあるみたいなことを。いや、あるよ、マジであるよ。なんで俺配信してるのにっていう。あるよ。あれ、 あれ聞いて腹抱えて笑いました。いや、まだない。ふわっちだからないんだよ。いや、あるんですよ。ニコ生でやってみろよ。いや、ニコ生は、ちょっと怖えなって思ってる部分は、ね。めちゃめちゃ怖えぞ。ああ、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。めちゃめちゃ怖い。本当に。そう。うん。ねえ。そうそう。マジで。え、旅をしてから何日ぐらいの？4月7日だから。4月の結構やってる。もう半年ですね。はい。でもさ、企画じゃないじゃん、この旅って。あ、ガチの人生、人生かかってます。人生がジャーニーみたいになってるじゃん。え、これってゴールとかないじゃん。どうするの？一応、うん、自分なんか旅していくうちにいろんな人と出会って、いや、本当になんかドキュメンタリーみたいなやつなんですけど、こう、今まさに、あの、俺、働くことになっちゃって。え、どこで？北陸で。北陸で働くの？あの、配信と旅を利用して、なんか人脈がちょっと広がって、ちょっと僕インド行ってみたいんですよね、みたいな。はいはいはい、いいじゃんいいじゃん。っていう話を結構してたら、じゃあ宇宙期間限定で働くかみたいな。インド行くの？そのインドに行くためのお金を、北陸で。めっちゃ暑い。あさってから、へぇー。で、家とかも、その人のちょっとなんか離れっていうかそういうのがあって、へぇー。そこで、まあ、なんすか、友達を、から、ちょっと脱却して。はぁ、すごいね、すごいね。はい。いいじゃん。いや、めっちゃ熱いわ。はい、まさに、俺がやりたいこと。でも、若いから受けるっていうのあるよな。いや、それはちょっとあるかもしれない。あるよ。はい、だって、おっさんが旅しても、こなれてるわけじゃん。そのなんか、苦労の回避の仕方とか知ってるわけじゃん。はい、だからさ、なんかこう、若い子ってわかんないじゃない。いつ、ね、いつの ?23 です。若っ。和道さん行くっつ31。あ、31なんすか、うん、だかぶっちゃけ、おっさんが やるよりも、若い子がやった方が、電波少年知らないでしょ。知ってます、知ってる？初めて、そのヒッチハイクをする日に、その前日に、ゲー吐きながら、その有吉さんのそのあれを見て、ほんと緊張ほぐすためにやってるんだけど、向こうもすごい大変じゃないですか、捕まんなくて。うん、俺なんかマジで気持ち悪くなって。あー。いいね。もうリアル電波少年だね。そう。和道と書いてキモいと読むってアンチコメントやめてください。面白かったらフォローしてね。ネオさんいらっしゃい。あ、そうなんだ。いいね。そう。じゃあインド行くんだ、これから。そうなんですよ。一応、
50万ぐらい貯まったら、うん、一回また東京戻ってくるつもりで、で、友達ん家でちょっと拠点置いて、いろいろやっていくみたいな。はい。ぶっちゃけた話さ、ふわっちどれくらい稼げるの？俺初めてまだ1ヶ月経ってないから、まだよくわかんないんだ。僕はその、完全生活かかった感じだったんで、その、そういう風に、やってたんで、ゴールした時はすごく、北海、鹿児島から、そう、なんで北海道に行ったかっていういきさつが、まず地震あって、福岡に戻れなかったの、さっきの言ってた。はいはいはい。で、普通の一般人ですよ。一般人の乗せてくれたお兄さんに、はいはい、僕こういう配信サイトでやってるんですよって言ったら、その人が見てきてくれて、福岡まで戻れないから、飛行機のチケット取ってやるから、じゃあ福岡まで来いって言われて、はいはいはい。で、一般の方に助けられて、福岡に戻れってこれたんですよ。へー。ということで、続きはワンタロウくんの枠でやりたいと思います。皆さんありがとうございました。オツです。ということで、この話の続きは、ワンタロウくんの放送で。ありがとうございます。オツです。よいしょ。これ大丈夫か？いや、ありがとうございます。あ、いいです。とんでもない、とんでもない。手を振ってありがとう。そう。え、いいんすか？あ、いいよ。文字すみません。うん。そうなんです。アンギョンボンゴーとか言う。そうなんだ。これさ、多分さ、照明後ろにあるから、ちょっと待って、リスナーさんが眩しいかもしれないから。そうなんですよ。それが、ちょっと広角レンズかな。申し訳ないですね。あ、いいよいいよ。はい、ちょっと待って、ね。こっち側つけるわ。これが怖いかな。全然これでいいかな。全然これだと見やすいかもしれないよね。はい、どうも、こんにちは。こんばんは、はい。お疲れ様でーす。人だそう。ちょっと暗すぎね。大丈夫。こっち側つけるか。これ、そこか。へぇー。あそこでのんのんさんがいろいろやってて、そうそう、のんちゃん後ろにいつもいる、はい、うん、はじめまして、こんばんはあ、どうもどうもどうも、はい、こんばんは、はじめまして、皆さんどうもどうも、全然ありがとうございます、ナゲットさん、ありがとうございます。いいね、雰囲気ね。え、じゃあ明後日行くってこと？明日、そうなんですよ。バスだ、バスだで行くの？飛行機、あの飛行機で行くんですよリッチだな、おい。違うんですよ、あの、リスナーさんがマイル溜まってて、おうおう、お前やっと働くかみたいな、ああ おめでとうみたいな、じゃあちょっとマイル取ってやるかみたいに言われて、それで行くんですけど、そう、へえ、兄弟って確かに黒 T だけどさそう、暑いからね、兄弟でいらっしゃい、なるほどね、いいね、あ、いや参考になるわ、はい、ちょっと追っかけよう俺、ワンタロウくん。いやいやいや、これのって何なの？いや、なんか、じゃあすげえ恥ずかしいから言いづらいんですけど、その、ボーデン・ノ・ザムドっていうアニメがあるんですよ、はいはいはい、エウレカセブンとかって分かります、はいはいはい、分かる、それの前の作品で、うん、こう脳が傾いてるのがすごい好きで、でそれで自分で携帯でポチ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 やりながらすげえ恥ずかしいんですよ、これアニメインスパイアだったんだ。そうです、アニメインスパイアのやつなんですよ、サムネ。まあダサいけどこの配色とこれインパクトあって、そうなんですよ、目立つんですよ。そう、これが何なんだろうと思って見に行ってたもん、俺。2、3回あるかな。あれ、すぐブラウザバックしちゃったんだけど。はい、はい、はい。偶然ありがとうございます、ナゲットさんね。ありがとうございます。そうそうそう。あ、そう、帽子かぶって。なんで俺も帽子かぶんなきゃいけない。どうしたの？あの、ニッ、キャップはないんですけど、ニットなんですけど。へ、なるほど、ね。ありがとうございます。ありがとうございます。バカありがとうございます。サムネの話、そう。ナオさんいらっしゃい。なんでインド行きたいと思ったの？いや、小学生の頃に、あの、野球やってて、すごい焼けてたんですよ。で、ニキビがすげえできてて、たまたまここに、でっけえ真っ赤なニキビができてて、で、そっから、あの、小学生ですよ。小学6年生から中学3年生の間、インド人ってあだ名が長引いちゃって、で、すごいインドって何なんだろうってずっと思ってて、はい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 、旅していく中で、インド行ってみたいなっていうのはあって。いいなぁ。じゃあ、とりあえず、まあ、じゃあインド行ってみよっかっていうことで、はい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 、なるほどね。でどうしようかと思ったから、うん、まあそういう話で、あ、ありがとう、ハートハート胸ありがとう。インドね、今でもカースト制度残ってるからね。あ、そうなんですよ、だから、うん、まあいろいろあるんですけど、もしもーし、あ、もしもーし、あ、ご無沙汰してます、和道です。はい、調子どうですか最近？調子あんま良くないよ。あ、あんま良くないんだ。暖かかったり寒かったり、暖かかったり寒かったりするんでさ。そうですよね、うん、そっかそっか。え、今ツイキャスがやっぱメインですよね。そうだね。コメント打たないけどロムってますなんでコメント打たないの？いや、でも荒れるから詐欺師とか
いや、ほら、暗黒に返り咲いたからさ、あんまり荒らしたら良くないかなと思って。返り咲いてはいないよ。いや、だって、沼ップじゃないですか、完全に。沼ップは沼ップだからさ、はいはい、暗黒は別だから。はい。ロアコさん、今日体調悪いっすか？もしよかったら、リアトしたらまずい、ダメかなとか思ったんですけど。あ、リアト別にいいよ。あ、マジっすか？今から行ってもいいですか？いいよ。あ、了解です。今、ふわっちの23歳の男の子とコラボ放送やってるんですけど、彼も連れて行ってもいいですか？あ、いいよ。あ、本当ですか？すいません、突然。じゃあ今から行きます。うん。じゃあ、すいません。うん、1時間ぐらいかかるんで、よろしくお願いします。はい。はい。じゃあ、失礼します。はい。ロガコさんじゃないですか。いや、違う。行こうか。はい。うん。じゃあ。楽しみですね。うん。すごいいい人だから。はい。うん、面白いこと言いますね。上がったり下がったりするんですよね、気温が。気温上がったり下がったり。はい、あ、これ。うん、これ。おー、ありがとう。配ってたんで、新宿で。はい。EHC の、はい。じゃあこれ彼女に。はい。彼女に、じゃあプレゼントするわ。じゃあお返しにこれあげるよ。え？お返しにこれあげるよ。マジっすか？これ、和道限定品で15個限定のね、和道リスナー限定の。和道リスナー限定の激レアアイテムだから。え、マジでいいんすか、うん、これあげるよ。うん。いいよ。え、あれなんですか、それインドに連れてって。はい。じゃあ、それインドのガンジス川に流してよ。あ、わかりました。じゃあそれ、やりますね、うん。インドってフワッチ見れんすよ。どういうこと？どういうこと？インドの、インド人ってか、ヒッチハイクで出会った少年が、インドに行ったんですけど、うん、なんか日本恋しくなって、俺の配信見ててくれてて、うん。インドから放送見てるの？今日電波良くて助かろうわーって帰ってて。さ、インドから。インドがわざわざ俺の仮想の配信を見て落ち着くわーっていうコメントを打って。面白いじゃん、それ。で、ワンタロウがインドで減らったら俺の放送見る。そういうことです。もう限界っす。これ、いただきました。うん、あ、元日から流さなくていいよ。一回つけて。わかりました。元日から入るとき一緒に入ってあげて。うん、やったね、やった、一緒に行こうじゃん。ちょっと、よいしょ、うん、ちょっと行くわ、あ、忘れてる、あざす、うわ、やばい、面白い、狭い世界だから、ね、いやー、これほんと面白いっすね、まさかここにこれラッキーボーイあるんですか、はい、新宿来たら全然寄っていいよ、いいですか、はい、ニプラーと、あ、公式 LINE やってらっしゃるんですよね、公式 LINE やってない、あ、そうなんですか、え、 LINE、 はい、何公式 LINE、 なんか通話ができない、なんか LINE みたいな通知を出すことができる、あ、なんか登録はしたけどね、うん、なんか機能してないの、普通に LINE やってる、あ、ありがとうございます、ありがとうございます、花火ありがとうございます、ゴミ、あ、いいです、いいです。お願いします。はい。あれ？ロハコさん？ロハコさん？ロハコさんじゃない。大丈夫。あ、違うんすか、うん、その方はお酒飲めるんですか、ロハコさんは、ちょ、待って待って待って。ちょ、え？じゃあ、はい。すいません、じゃあちょっと一回見ます。お邪魔しました。ありがとうございます。いや、マジか。いやー、ぶっ込んでよかったね。いや、てか、大丈夫かな。ちょっと待って。いや、ぶっ込まれちゃう。開き直しますか、はい。はい。じゃあ、一旦。そうなんです。めんどくさいんですよね。じゃあ、一旦、落ちます。はい。落ちます。ラグが、7秒ぐらいあって。あ、でも、少し。どっちか。
から行こうかな。あずいらっしゃい。はい。おつひろし。じゃあじゃあ。この黒猫大好きなんだよ。よくいるんですよ。かわいい。意外とね、和道さんスタイリッシュな、うん、スタイリッシュな。そう、いや、全然違いますね。森内さんいたの？え？森内さんいたって言ったの？いや、あれは、違う違う。じゃあマジですげえ似てる韓国人、多分韓国人のこう観光客みたいに言ってすっげえ似てて、うーん、いや声かけようと思ったら逃げられちゃって、その、ま、和道さん来るまでに、うん、なんかあの隣ずっとチューしてるカップルがいて、でも多分10分ぐらい延々だから取れ高めっちゃ良かったんですよ。ずっとしてくれるから俺ただ酒飲んでるだけで持つみたいな。はい、新宿行ったら職質されちゃった。大丈夫かい。そう、リスワン今日取れ、え、今、いや、リスワン、ちょっと見てやるよ。いいですか。いや、リスワンだって今日、いや、1000人行ってないべ。まず1000が基本だから、あれ1000は、いや、1000基本だ、今半分だよ、最低半分だよ。あ、そっか。だって、うなちゃんなんで一番少なかったやつで3000だもん。あ、そうなんですか、うん、今今月は今月も厳しいよ、はい、そうなんですよ。いや、だからすごかったふわっちのやり始めの、うん、いや、多分もうびっくりしますけど、あの1位取ったら20万っていうのがあって、はい、マーティーね、はい、うん、10万だったんですよ、昔、うんうん、多分5万ポイントぐらいで、うん、そのマンスリー1位取ってる人いて、だからめちゃくちゃ最初のうちボロ儲けでしたよ、その仮想の人たち。マジか。あ、リナ猫2000。いや、俺は多分今日ちょっとリスワン取りに行くったらやっぱり24時間配信基本マストだから、今日は無理ですよさすがに。たまたまじゃん、ロハコさんからの金梅さんぐらいじゃないで入るか入らないか。本部重ねないとじゃないと思う。そう、いろいろ今月は結構配信者さんに会ってますね、うん、昨日だっけ便所太郎さんと。僕ではないですね、なんか、うん、便所さんは盛岡に行った時にたまたま行ってて、うん、同じ日にワンコそばの配信してて、うん、じゃあ行こうかなと思ったら、うん、便所さん自体がその、うん、まあ、旅配信好きだから結構見ててくださったらしくて。あ、そうなんだ、はい、だからなんていうんですか、認知されてて入りやすくて130杯食ったんですよ、あの便所さんが。そう、でその後にリアとつまちしてたから、あのセブンでそば買って持ってって食べさせて、でそっからっすか。そう、ワドツありがとう。どんな感じ。いや、でもまあこんなもんだと思います。こんな感じ、はい、うん、そうなんですか。いや、いつか、うん、いつか家が手に入ったら、部屋が手に入ったら、ちゃんとパソコン買って、ああいう配信したいですよ。いや、いいじゃん。いや、スマホだけどな、キャプチャーしながら遊べないですよ。そうなんですよ。いいんだよ、でもスタイル確立してるんだから。今、うん、スマホだけだと多いよ。そうですよね。一番なんか、金かかってないですよ。あ、ありがとうございます。ちょいちょいあのアクティブっていうところがちょっと、そうです。ニコ生風に言い換えるのが、ツイキャスは同時閲覧とか言うの？はい。これ多分ツイキャスと似てあります。どうしようかな。とりあえず新宿駅行って、はい。いつから行こう？はい。ずっとスマホで行け？うん、そうするわ。ずっとスマホでいいんだよ。若いうちは体張れるからね。そうそうそう、なんか海どっか、あ、エクセスよ、はい、私時々バドさん、いや優しい方なんですよ。そうです。バドさん、リスワンおめでとう。ありがとうございます。あざす、ある、左です。
あるある。さあ、おろすか。車内つけてます。え？配信。うん。映像だけ切れるの？あ、ラジオにできます。はい。で、それ配信中に？はい。じゃあ他の人が映りそうだったら満員だったら。はい。電車代ある。ふわっちゃん良くないとこあれなんですよね。電波弱くなると、そのまま強制終了になっちゃう。あ、そうなんだ。キャスもそうだよ。キャス終了になってもそのまま居座ってたら家庭復活したらいけるじゃん。あれのシステムがなくて。そうなんだ。一、はい、回ログイン、ログアウトしないといけないんだ。URL 自体が違くなってくる。ああ、なるほど。そういうシステムなんだ、はい。ハートありがとう。だから引き継がないんだ。そうなんですよ。すげえ大変なんです、それが。そうそうそう。コメントして。ちょっと待って。これパス持ってる。じゃあ、あります。何か恩返ししねえとは。ちょいちょいこれ受けるな。いや、だろうね。だろうね。なんか、いや。ローション変えようとか。なるほどね。地下鉄だからちょっと悪くなる可能性がある。黒ひげ勝負持ってくんの忘れて。あ、ゴミ何だゴミ箱とか。ちょ、俺探しました。もう任せていいですか。黒ひげ黒ひげ勝負。どうも66名さんいらっしゃい。今電波あるのか。電波あるっぽいね。今おすすめ、おい、どうもどうも、いらっしゃい。はじめまして、の人ははじめまして、ワドと言います。よろしくお願いします。モンスターのみたい。これいいよね。モンスターデザインいいよね。いや、でもね、この帽子とか、このなんかパーカーとかには似合わないかな。ジャック・ダニエルのパーカーですね。丸メガネはスーツとかの方がいいと思う。こんばんは。初見さんいらっしゃい、うん、はじめまして、なごみさん。パカネコリスナーさんからのプレゼント。そう、去年からずっと来てる、うん、髪型変えた？いや、2ブロックだね、うん、今日はセットしてないだけだよ。パカいいよね、これ。ジャック・ダニエル。まもなく1番線に六本木。山田孝之大好きなんだよ。かっこいいじゃん。あれ、どこ行ったんだ。帰ってこない。どこ行った。電車来たよ。電車来たんだけど。そうそう、ピーナッツみたいな。あれ、どこ行った。乗っていいのかな。どこだろう。ありがとうございます。
もしよかったら僕スワッチやってるんで。え、乗ったのかな、あいつ。乗っていいのかな。乗るよ。え、乗っ、乗ってないとかあり得る。え、どうすればいいの俺。はぐれたんだけど。え、普通乗るよな、こう。普通乗るよな。俺悪くねえよな。こういうタイミングは普通乗るよな。乗ってねえの。マジかよ。え、どうする？いないんだけど。え、どこにもいないんだけど。え、マジでどうしよう。戻る？乗ってないよね、これ。悪くねえよな。まあ、戻るか。え、だってさ、普通待ち合わせてはぐれてて、この電車乗ろうねって言ってさ、乗らない？こういうタイミングって。俺旅に出ようかな、このまま。それ面白いね。このまま旅出ようかな。もう面白いね、それ。トイレじゃなくてゴミを捨てに行くって言って、うーんって言って、携帯預かってくださいって言われたの。乗るよね。乗らねえのかよ。マジか。旅に出るか？いや、すげえな。天然だな。マジかよ。ていうかさ、ワンタロウくんさ、携帯持ってないってことは、配信で確認もできないでしょ？東京で迷子とか、普通は待つ？普通待つかな？いや、俺普通な対応だと思うけど、どうすればいいんだろう。いや、俺悪くないでしょ、今回。普通乗るっしょ。っていうか、走って和道さんみたいなのになるでしょ。わかんない。ほっといて帰ろう。ほっといて帰ろう。待つか。じゃあいいや、とりあえずさっきの駅に戻るわ、俺。待つか、普通は。解散。参ったな。置いていく？とりあえず駅行くわ。とりあえず1個戻るわ。いや、はぐれた。こんばんは。はぐれちゃったよ。次に乗る電車に乗ってくるかも。でも乗ってもどこで降りるかは限らなくない？次の駅じゃ降りるとは限らないの。
目的地言ってないけど。ドハコさんの家としか言ってないね。いや、とりあえず戻るわ。スマホ電車の中に放りだけに。いや、これで動き回ってたら面白いよね。いや、携帯持ってなかったら連絡取れないよね。嘘でしょ。いないんだけど。え？もしかして乗ったパターン？これ電車に乗ったパターンじゃねえの？どういうこと？人に携帯預けてはぐれるってさ、ありえないわ。いないんだけど。すれ違い。だってさ、俺があそこで待ってたとしても、ワンタロウくんが乗るパターンもあるじゃん。だよね。だから俺悪くないよね。俺がここの駅にさっきいたとしても、ワンタロウくんだけ乗るパターンもあるから、やっぱ乗って正解だったんだよ。おう。端末持ってきてない。どういうこと？え、彼はどこに行ったの？え、どうするのが正解？いないんだけど、マジで。どうしよう。マジでいないんだけど。彼はどうするつもりだったの？じゃあ、ここで待っていようって両方思って待ちぼけパターン。なんで彼は俺に配信機材を渡したんだよな。いや、彼が携帯持ってるんだったら、俺が配信枠開ければいいわけだ。でも、ロハコさん待たせんのもあれだしな。どうしよう。グダグダじゃん。歩くつもりっていうか、電車代は俺出してるから、切符は渡してるけど。え、どうする気なの彼は。いないんだけど。呼び出しってどこまでできんだろう。ていうか、彼がこの携帯に電話をかけるしかなくない？ゴミ箱がなかった。子供じゃないんだからさ。え？どうする？電話待つか。お箱さんのところ行く？いや、初めの駅にもういるよ、俺。はじめの駅にいる。もう、ロハコさんと、
これ勝手にさポイント延長していいのかな。ワン太郎くんってポイント延長するタイプ。これふわっちさん延長するのに50円かかるからどうすればいいんだろう。延長していいのかな。いい延長して、バッテリーはねまだあるから大丈夫。交換していいのかな。逆に乗らない、うん、お、延長 OK? 分かった、じゃあ延長するわ、うん、今日は仕方ないよね。ここで配信切ったらワン太郎くんデッドだもんね。人の ID での配信って俺渡されたんだぜ俺渡されたんだぜ どうしようかな。どうする、ワン太郎くんがいないんだけど。てかロハコさんも待たせてるからこれ超判断難しいよな。でワン太郎くんがこの駅にいないってことは乗ったんだよ。だからあの時乗った判断は正解だったんだよ。でしょ、ワン太郎くんがこの駅にいないっていうことは乗ったんだよ彼は。だからあの時乗るっていう判断はそう正しかったんだよ。だから電車の中で俺を探さなかったんだよ彼は。そう、さっき別れた場所はこの駅、はじめの駅。じゃあはじめの駅にいないっていうのがこれ空気の読み合いだよね。全力で空気の読み合いだよ。駅で呼び出してもらおう、それがいいんだけど、この駅でいるかどうかだよね。お、次の電車に乗った可能性がある。まだゴミ箱探してたら天才だよね。ゴミ箱ねえって言ってゴミ箱探してたら天才、大手になれる。それは面白い。もしくは俺がロハコさんの家に行ったら遅いっすよって逆ギレするパターンで。いやそこまでなんか空気読めるタイプの男の子に見えなかったな。ワン太郎別赤？え、グラップラーボキさんってこれワン太郎なの？これお前どこいんの？お前どこいんの？これ別赤なの？どこいんのお前？タイムラグがすげえな。都庁前 OK、 やっぱり乗ってたんだ。行くわ、都庁前の待ってて、うん、ほら乗ってたパターンじゃん、うん、ほらやっぱ俺の判断正しかったんだよ、うん、泳がされたんだよ。連絡ついてよかったです。じゃあ都庁前にいて。今一般人がスマホかけてすいません一般人の方、行動力あるなこいつ、アホだわアホだな面白いわこいつ。
ごめん、ワン太郎、都庁前にいて。ワン太郎、都庁前にいて。これ、ボンミス。逆方向乗った、俺。ほんとすまん。もう、スマホ返していい。都庁前で待ってて。逆乗った、俺。すまん、ほんとに。ほんとすまん。ほんとすまん。逆乗っちゃったよ。これは俺のミスだわ。これは俺のミス。いやもう返していい、返していい。都庁前の改札にいて。都庁前の改札にいて。いや、ボンミスだわ、ボンミス。すまん、本当に。うん。都庁前の改札ね。やらかしたわ。たった駅一つ移動するだけでもうすれ違うっていうね。本当にこんなんでインド行けるのかよっていう。二人してアホだったね。そう、両方とも配信者はやっぱアホなんだよ。配信者あるあるっつよこれ。人の枠でやらかしてるね。まあ充電まだあるし大丈夫っしょ。ロアコさん何食いたいかな。ロアコさんと飯食いたいな。インドの電車やばいよねあれ。っていうかさ、そのインド人のリスナーさんのさ、あのインド今日電波いいわの発言がちょっと気になるけどね。今日インド電波いいから配信見れるわっていうレベルであいつ配信やろうとしてんぞ。うん、一般人若干切れてます。当たり前だわ。当たり前だわ。こんなさ、電波状況の場所でさ、どうやって配信やるつもりなんだよ。和藤さん、この前丁寧にご対応ありがとうございます。ふえしさん、どうもどうも。とんでもないです。よろしくお願いします。不器用な人間ほどつまらない。まあね。まもなく一番線に六本木大門経由清澄白河行きが到着します。ドアから離れてお待ちください。怖え。うん、スワッチアプリ入れたのか。入れたんじゃないの、やっぱ配信見てるってことは。どうなんだろう。これちなみに俺の携帯じゃないからね。一般人の人の切れてる顔見てみてるけどな。どんな顔してるんだろう。人の枠は人の金なんだからやんないよ。
スイカ。スイカは探さないと出会えるかな、大丈夫かな。やっとだよ、20分30分ぐらいロスしちゃうよ。だいぶロスしたよな。いるかな、大丈夫。これが改札いなかったらアホでしょ。これで改札いなかったらアホだよね。アホすぎるわな。わ、いねえ、いない、嘘だろ、いねえわアホだわアホだわ、え、嘘でしょ、え、嘘でしょ、本当に嘘でしょ、アホだわ、いないよ、ここは。いない。アホだわ。いねえわ。どうしようかな。え、マジでどうしよう。いねえわ。どうしよっかな。え、どこ探す？マジで。いねえわ。アホだわ、あいつ。どうしよっかな、マジで。マジでね、見当たんねえわ。どうする？トイレかな？ああ。トイレの可能性あるわ。外出てないね。うん、外出てねえわ。うん、どうすっかな。帰るか、このまま。携帯ぶん投げて。携帯ぶん投げて帰るか。帰ろ。なんか変なやつついてきてるわ、ちょっと。変なやつついてきてる。いや、変で、変で、変なやつ来てるわ。やべ。やべ、変なやついるわ。変なやついるわ。マジで。ガチのやつじゃん。ガチのコケじゃん。もういいや、帰ろう、もうこれ。アホでしょ、あいつ。何ですか、リスナーさんですか。リア凸禁止なんで、僕。すいません、リア凸とかやってないんで。すいません、DM ください。マジで DM ください。あ、乗ろ。変なリスナーさんに追いかけ回されたから、ちょっと電車乗っちゃったけど、
どうすっかなマジで。ワン太郎いねえわ。だから変なリアトツあったからに走って逃げたけど、どうするよ。どこいんだろうな。どうする。ワン太郎いねえよマジで。なんか変な気違いリスナーいたけど、どうすっかなマジで。なんかおいおいとか言って、ちょっと変なやつだったね。ちょっと変なやつだった。都庁前行ってみっか。ワン太郎行くかもしんねえから都庁前行くわ。途中前行こう。もしかしたらトイレかもしんないから。多分トイレだと思う。まもなく一番線に途中前行きが到着します。ドアから離れてお待ちください。会えるかな。大丈夫かな。会いたいね。なかなか会わねえな。待ってろって言ったのにな。そうだね。もう次いなかったら行くわ俺。次いなかったら行くわ。やっぱりいねえわ。ああ、どうすんだろうこれ。どうしたらいいんだろうマジで。どうする？
殴れっぱなしだな。もういっか、このスマホゴミ箱に捨てて帰るか。もう俺のせいじゃないもんね。いないな、やっぱいないわ、いないわ。どこいんのかな、いないわ。ほら見て、みんないないもん。ほらいないでしょ、これマジだから、これマジだから。ほらどうすんだろう、マジで、マジでどうすっかな。どこ行ったんだあいつ、マジで。いねえな。いやもう帰るべ、もう、もう帰ろ、もう帰ろ、マジで。いないわ、やっぱいないわ。あ、やっぱいないわ。どうする、え、いないって、いないいないいない、いないよ。何回も見たもん、何回も見たもん。いないよ、ほら、いないよね、完全に。こんなさ広い東京でさ、どこ行ったか分かんねえとかマジでねえわ。どうすっかな、もういいや、俺捨てていくわ、これ捨ててこ、もうここに捨ててくわ。じゃあね、みんな。いやいやいや、俺どうした、待ってた、待って、探したよ、行こう早く、ひどくね、じゃあ待って、じゃあ探してたかじゃなくね、え、何か、めっちゃ探したよ、じゃあ待って、じゃあマジで和道さん、きつ、きつす、いや、なんで怒ってる、じゃあ俺マジで、いや、しょ、いや、これマジのガチの、ガチの話聞いてもらっていいですか。俺マジで普通にあの一般人のあの電車乗るか、はい、これ蹴ったのガチ、いや、違くて、違くて、これまだ、いや、あとで決める、わかりますけど、ちょ、電車だ、下手すぎとかじゃねえ、バカじゃねえの、マジで。これ、これつけてくれ、マジで。よくないね、あれ。携帯じゃないからね、俺の携帯だから、俺がどんだけ死んのか、いや、悪い悪い、悪い悪いってなの、お前だ、お前太郎って誰だよ、ひどくの、マジで持ち主なんだよ、ひどくの、腹立つな、インドだから盗んじゃうんですけど、パッてね、払う、払う、払う、
ありがとうございます。次の駅で乗り換えるか。わかりました。変なリスナーじゃない、リスナーじゃない、進化じゃない、進化じゃない、動くか、お前が誰だ、おばがありやと、本当だよ、推理してここまでだったら大丈夫っていうラインで、この範囲だと、この範囲でいるだろうと探してた。名探偵アミシャス。じゃマジで、いやマジでこうやって眉間に指使いながら、じゃマジで、え、ちょっと待って、いや、てか俺マジでやられたってこと。電車乗るだろう、違う、頭良すぎだろとか思ってゴミ行かせたのってすげえ、すげえ、違う、普通に普通にはぐれたんだ、おめえが普通電車乗るだろって、置いてかれたのか、あ、完全に置いてかれました、はい、置いてかれて一本後で、おい、で、どこいんのこの人かもって、都庁は都庁でさ、ついてさ、いねえなとか思って、うん、どうすっかな、でも俺マジでなんでこういう時は別端末っていうか、あの Wi-Fi で別端末持ってるんですけど、うん、持ってなくて、こんな状態なの、はい、うわーってなって、はい、え、どうしようってなってて、あ、そうだよ、さっきね、変なね、リスナーさんにね、うん、おい、まだ、おいって追っかけられたんだ、怖くて逃げたけど、俺じゃね、お前なの俺じゃね、マジハートハート胸、あれ
違う、見継ぎ物じゃねえ。やべやべやべ、しゃべらない。ピーやりそうになった。あいつまた逃げた。ちょ待って、マジでやめろ。ちょマジでやめろって。何歳だよあいつ。なんで、いくつだ。ちょいくつっすか。いやマジでいくつっすか。なんでそんな動けんすか。意味わかんねえ。なんすか、リスナーさんすか。違う、熱狂的なリスナーでもないし。そうなの。なんすかじゃなくて、いや俺ワンタローだし呼ばれたし。そっか。100億もらえよ。もらうわ。かなりね、ありがとうございます。こけない。いやもうダメだよ。100億もらえるか。いやそれダメだったんでしょ。見てるから配信意外と。100億だよ。え、でも分かんないですよね。あれまだ残ってるかもしんないですよ。じゃあリアリアリアトツだよ、うん、しゃぶられるんだったらね、100億やるから。そうね、ちょっと考えちゃうし、バカ二突で。こんな動ける人とは思わなかったよ。柏木じゃねえよ。あんなクソと一緒にしないで。本当に。俺がなんで食べるんだ。本当スタイリッシュ。見継ぎ物分際って言ったら人間だから。あ、定期ありがとう。ツイッターやってるのでよかったらフォローよろしくお願いします。はい。なんで怒ってん。なんで怒ってん。全然わかんない。いや人間だよ。なんで新宿なの。いやわかんない。え、これ新宿。新宿だよ。え、なん、え、新宿。何今。え、もう新宿じゃないですか。いや今からバス行くの。なんで電車乗ったの。いやここに来るだろ。新宿からじゃないとバス出てないから。勘繰りがやべえ。勘繰りがやべえ。かんぐりまくってるわ。いやこの人やばいよ。かんぐりがやばい。もうビビってんもんマジで。さっきここいたんでしょ。ここ、そうそうそう。あ、バスター。バスター向こうね。はい、マジビビるよそれ。超不審だよ、当たり前じゃん。いやあった、とっつ頭おかしいってさ、切符もらってホワイトこうやってさ、終わりましたとか素直にさ、キャンキャンついていったらさ、いねえし。いや、いないのはお前、超携帯預けていなくなるのが悪いんだろ。あれは俺のせいじゃねえわ。いや、携帯預けて、いや、あれはだって乗ったらいいか乗ったらダメなのかね、判断迷うでしょ。ちょっとつるそう。マジで。で、最初に、うん、あの、一般の方に、サラリーマンが、すいません、あの、ちょっとスマートフォン貸していただけないんです。すげえ警戒心強くて。当たり前だよ。ちょっと、ほんと、5分で済みますがいて、うん、最初に調べたのが、ロハコ住所って調べて、全然出てこねえとか思って、で、ちょっと、うん、どうしようとか思って、ちょっと、ふわっちっていう、あの、アプリがあるんですけど、ダウンロードしてもらっていいですかって。はぁだよ。はぁって言われて、分かったっつって。何こいつだよ。でやってダウンロードするじゃないですか。したらダウンロードする前にパスワードとか言われて、そのパスワードとか超きます。きますね。じゃあ30分ぐらいさ、バスに30分、そうですね、うん、一回切ろうよ。はい、うん、まあちょうど枠、うん、60分で終わるんで、うん、はい、じゃあみんなお疲れ様です、はい、お疲れ様です、ありがとうございます、お疲れ様です。
箱なんです。30分後に、はい。はい。お会いしましょう。コツ太郎。マイクつけてほしい。マイクついてない？え？え？マスクつけてほしいって何？何マスクつけてほしい？はい、和田2、ロハクさん、マスク。どの角度だろう？今、いや、マーメイドスタイル。マーメイドスタイル。え、どういうことどういうこと、ちょっと意味がわかんねえわ。え、何マスクつけてほしいってどういう意味なんだろう。はい、ワード2。いや、それはわかんない、よくわかんないよね。はい、そうそう、 OK です。 OK、サンキュー。はい、ワード2。ワンタロウくんとロハコさんち来たよ。元気そうだった。なんか眉毛が薄くなってんのが気になるけどなんか罰ゲームだったんだって、うん、え、マスクつけてなんで、うん、あ、マスクってあれか、うん、なんで大丈夫、うん、どう、大丈夫、いいの、うん、うん、うん、今風邪ひいてんの。あ、そうなの。そうなの。あ、そっかそっか。俺も風邪やっと治ったところ。人にうつと治るっていうか。そうそうそう。だからよ。そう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 。いいじゃん、ワンタロウくんに移しちゃう。俺か、どっちが移るか分かんないけど、うん、俺だってもう引き終わったもん。あ、じゃあやばいですね、うん、2回引かないでしょ。わ、うん、かんないじゃん。もっと強いウイルスかもしれない。あ、うん、はい、ワード2いらっしゃい。みんないらっしゃい。うん、わあ、古代さんって金かな。あ、そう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 、うん。古代さんいい人だよ、すごく。うん、死んでる。あ、今見てんだ、そっちらで。見てるよ、うん。音は聞いてる、うん。え、ロハコさん的にドストライクだよって言われてるけど、何点ぐらいの、正直、見た目だけで言ったら。年齢とか。脱いだらまた点数変わるけど。チンコでかい。あ、俺は普通はちっちゃいですね。ほう、勃起した時でかい。15は。15。うん、どう？いや、勃起させないと分かんないけど、とりあえず脱がない段階で80点。おお、結構高いね。高い。あ、どうもす。80点なんだ。そうだね。で、チンコがもし。うん、脱いで、チンコだけじゃないんだよ。胸もそうだしさ、うん、腕もそうだしさ、あ、筋肉が多い方が好きなの？筋肉多い方が好き。どんな感じだ？だからね、プロテイン飲んで、あ、おう、ほら。だからそうじゃなくて、いや、それ以上脱がなくてもいいから、別にさ、いや、点数上がるから。いや、上がるんだったら。どう？あ、いい体してるじゃん。どうですか？今のところ何点？ちょっと。そうだね、もうちょっとプロテイン飲んで、もうちょっと。筋トレしたら。うん、プロテイン飲んで走ったり、プロテイン飲んで行動してると、はい、もも筋とかも発達するし、うん、俺あれなんですよ、あの旅してて20キロのバックパック背負いながらちょっと50キロとか歩いたりしてて、うん、足は強いですね、はい、どこまで歩いたの？その時は岡山駅から、兵庫県の播州箱駅っていうところがあって、それを山越えてって歩いてったんで。何キロぐらい？50キロです。50キロ、はい、50キロ夜通しで歩いてた。まあ、若いもん、23だもん。どこの人なの？僕は岐阜なんですけど、今は東京に住んでます、うん、はい、もうなんか親父と喧嘩して家出して配信でもう北海道から沖縄の石垣島までどこでも行くんだって。パルパルみたくやろうとしてる。あ、違う、パルパルビデオ先にやってたんだって。あ、そうなの。そうそう、もう本当に家の事情でそれしかなくてって。で、今度インド行くんだって。ああ、インドに行くの、うん、はい。え、一人ではい。インドは腹壊すところだっていう。はい、ね、面白いよね。俺も旅配信したいから、それで興味湧いて、一回会って話聞きたいなと思って。こんな感じ。その前に一回、ちょっと北陸の方へ、うん、ちょっと出稼ぎに。出稼ぎ？はい、配信で知り合った方にお仕事紹介してもらって。うん、ホストできそうだよね。ホスト。ゲイのさ、ホストクラブで。ゲイのホストクラブってどこにある？あるんですか？日曜日とかに六本木とかいっぱいあるけど、渋谷にもあるけど、はい、そういうとこで、はい、男の子相手に飲んでるだけでお金になるんだよ。そうなん？そんだけイケメンだったら絶対ゲイだと思う。いや、めっちゃロハコさん。ほらさ、俺ゲイじゃないから、うん、男受けをするかどうか分かんないわけじゃん、はい、イケメンだと思うけど、うん、彼はゲイ的にはどうなの？受ける。ゲイ的には受けるよ。あ、受けるんだ、うん、身長はタッパー低い。ただ絶対に手出しちゃいけないのは性的領域に入り込んじゃダメ。僕が、うん、性的領域、僕からそういう風にこう行くって行くなってことですか？触らせるのは上からは OK だけど、直なら別料金とかやんないと。そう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 。おお、はい、わかりまし
あ、じゃあそこはやっぱうまくやキャバ嬢みたいな感じなんだ。そうそうそう、はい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 、そっちの方が全然ね、うん、儲かると思う。うんうんうん、なるほど。性的関係になるとエイズもありえるんで、うん、気をつけないとね。うん、うん、なるほど。そうなんだ。俺11センチしかねえからな。しゃぶってもらえる。ワッチって何？しゃぶるとバンなの？バンだよ、バン。もちろんですよ、もちろんですよ。 FG2 じゃないんですよ。OK のアダル FC2 アダルトぐらいじゃないの、はい、配信で OK の。うん、え、和道さんは何点なの？俺点数低いの。 0点。そうそうそう、低いっていうか、俺はタイプじゃないってずっと言ってる。うん、性的タイプじゃない、ね、そうそうそう。ってことはタイプ80点超えてるってことは、オッケー、で、しゃぶりれる。寝てもいいよ。あ、寝てもいいよ。え、何点から寝てもいいラインなの、ロアカさんで。65点。あ、結構範囲広いんだ。優に、はい、うん、じゃあ優に超えてて、結構いいね。うん、うん、もっと近づけって。いや、いい。もうちょい後にしましょう。変に気持ちをね、高めてしまうと、あとテンション落とすのが大変。あ、そうだよね。ロカさんのゲイテンションがあるからね。そうそう、ゲイスイッチだね。スイッチ入っちゃうとさ、この距離だからスイッチ入れられないんだよ。え、最近しゃぶった？誰かリスナーさんとか。ぶっちゃけ。リスナーはしゃぶってないな。女と出会う率が高くなって。あ、そうなんだ。スイッチはそれだと。え、でも女興味ないでしょ。話すと女子的なさ、トークが、女子トークができるから。グータンヌーボーみたいな。オモも女の部分を持ってるから。わかるわかる。その中で女子トークができる。じゃあ女友達ができたみたいな。そうそう、キャピキャピする感じだ。で、男を引こう、男ってどうだよねみたいな。そうそうそ そうこの人いいよね、うん、こってこてのゲイだな。いま、うん、だ健在だわ、うんうん、なんかゲイキャラに磨きがかかってるな。何枚敷物引いてる、うん、4枚だよ、うん、ああそうだよね、うん、ベッド暑いよね。マットレス取っちゃったんでさ、うん、あ、そうなんだ、うん、おー、そっかそっか、ご無沙汰だな。全部頭、話が頭に入ってたね。、うん、今誰やってるの？ランキング何位ぐらいの？2位ですね、確か。嘘。確かにでしょ。200で、うん。あ、200、本当だ。あ、片尾さんの次、おすすめない？ 4 位ですね、多分。嘘、どれ？おすすめ、見せて。あ、それか。あ、もうフォローしちゃうと変わるのか。悪い悪い。4位だね、はい。まあまあ、だって、ティロ、キンバエ、ランハでしょ？そうですね、まあ、上出来でしょ。はい、ゴールデンタイムだからね。はい、今すごくない？ティロフィナーレ、キンバエ、ランハゲ。おばあさんはもともと、僕がフワッチに入るんで、はい、見に行く原因は、香川さん。あ、そうだった。香川さん見るんだ。香川さんを見るためにフワッチ入ってって、で、香川さんを見なくなって、お腹が出てきて、見なくなった。ちなみになんだけど、その前世紀の好きだった頃の香川さん何点なの？その男として。お腹がぽっこり出てるところを除けば90点。うわ、で、今ダイエットして60点に落ちた。60点に落ちちゃったんだ。はいはいはい、細いのはダメなんだ。脱毛とかもしてますからね。脱毛はロハさん好きなんだよ。毛が薄い方が好きだから。うん、マジか。香川さん90点かよ。すげえな。香川さんはもともとイケメンだよ。イケメンだよ、イケメンだよ。うん。デブかぶるとき、そうさ。ん？でも、ただね、20代とかには勝てないよ。まあや。到底勝てない。そりゃそうでしょ。そこを香川さんと20代比べたら。だって、みどりさんでも30代だよ。あれは別格。別格。別格か。別格なんですか。あれは鼻がゾウさんなんでさ。でかいんでさ。別格、うん、優しいし。優しいよね、みどりさんね。金梅さんも優しかったよ、最近世話になって。うん。なるほどね。モデルやればいいじゃん。モデル、ね、あの雑誌のモデル。毒もみたいな感じですか。それはゲイ雑誌でしょ。ゲイ雑誌の話ですか。全てゲイ。え、ゲイ雑誌ってあんの今？脱いじゃう。バラ族とか。あるよ。うん。あ、そうそう。あのね、俺ほら、心霊現象起こるじゃん。うん、で、フワッチのリスナーさん知らないわけじゃん。
だからロホコさんに説明してほしいんだよ。なんか今ちょうど霊能力者がいるから、うんうん、ちょっとお願いします。リスナーさんに説明してください。和道さんは連れてくるんですね。和道さんはお化けを連れてきやすいタイプ、うん、なんで家にはいっぱいいてラップ現象がすごいんじゃないかな。和道さんの部屋やっぱり霊能力者から見ても霊感体質なんだ。俺は霊感というか、うん、タクシータクシータクシー、うん、霊が移動するのにタクシー的人間じゃないとタクシーにできない。あ、移動するために俺に憑依するって感じなんだ、うん、だから彼にはタクシーの力がないから連れてこれない。大丈夫、うん、彼は霊感ない。そう、万太郎くんは。俺は全然ないですね。ああ、大丈夫なんだ。ただ旅した時に、うん、めちゃくちゃラップ現象起きるホテルに泊まって、その次の日にすごい超元気になってるんですよ。だから全然霊感がないっていう。大丈夫なんだ、はい、羨ましい。今日家すごかったよね、音が。ラップ現象が。え、マジですか？俺聞こえなかったですね。いや、ラップっていうか、なんか、いや、今日の配信ずっとで。あ、そうなってたんですか。ワンタロウくん来る前ね。あれは作がいるからまだあれですよ、軽減されてんだ。そうなんだ。そっかそっか。130名さんいらっしゃい。最近セックスした？僕ですか、うん、僕は、1ヶ月ぐらいですね。あれ、ロハコさんの前だと、ちょっと、あんま嘘つけないっていうのが、1ヶ月ぐらいですね。1ヶ月?1 ヶ月は経ってます。経ってる？クソはず。だいたい3日とか言いそうだな、さ。いや、3日はないです。あれじゃん、あんまりだから、あれじゃん、旅してるからさ。うん、女性とも出会えないんじゃない？うん。気失ったらズルズル持って帰るんで。僕なんか。ああ、それいいね、それいいね。え、ロハコさん、ロハコさん。俺さ、今日明日仕事あるから帰っちゃうけど、彼泊まって行ったらダメ？迷惑？いや、泊まって行ってもいいよ。あ、いい。じゃあ今日泊まらせてもらえないよ。じゃあ朝帰るんで。うん。じゃあ、ありがとうございます。どこに帰るの？一応、都内の方に、そこはちょっと場所はあれなんだけど、友達の家に友達の家に居候してんだって。だから今日とあ、その友達はいつもプラプラ見てるのね。いや、見てないっす。普通の友達だって、リア友だって、はい、リア友だからプラプラ見ちゃうんでしょ。チンコ、うん。なんで羨ましかった。全部チンコの話に持ってくな。見えてます、見えてます、うんね、はい、いいね。あれ、これ見覚えあるの？あ、それつまみちゃんね。つまみちゃん、うん、よし、これで、ロハ神様に、お供え物が完了したね、ロハ神様に。外から連れてきて。あ、いいよ。あ、っていうか、だから仲いいからさ、LINE とか交換して、普通に繋がってもらえると。いいですか？じゃあ LINE 交換。はい。LINE 交換しよう。はい。うん。普通に、可愛がってあげて。なんか、この流れ、どっかで思い出すな。なんか、この流れ、なんか、柏木の時とそっくりだな、なんか。似てるね。似てるよね。この質が全然違う。あ、ね。あ、ここで言うのもなんだなんか、思い出すな、1年前を。ちょうどこの時期だったよね、柏木紹介したの。うん、紹介してる。もう、和野さん、ごめんね。いい、全然いいよ、全然いいよ。うん、でも今、ほら、うん、柏木くんも彼女できて、うん、ね、幸せだもんね。そうだよ、そうだよ。あんまにね、うん、QR コード読まれる、はい、読めます。じゃあ QR コードを出す、はい、ワン太郎くんだから。ワン太郎、ワン太郎くんね、ひらがな。ロハカさん有名だから紹介する必要がないっていうね。そうなんだ、うん、楽でいいよ。ありがとうございます、うん、サムネも可愛い。うん、あ、これツイッター違うか。ツイッターとは違うか。ツイッターのサムネもこれで。これですか。うん。これ。うん、まあ、みんな知ってるよ。ここはもうだってロハコさんは知ってるわ。うん、お味噌汁さんいらっしゃい。どうもどうも。金梅から流れてきた。うん、お味噌汁さん。え、金梅さん終わったの今放送。あ、すげえ250人に増えた。お味噌汁さん久しぶりです。うん、ここに人数出てる。右上？右上ですね。ツイキャスは。あ、ここか。うん。これか。これですね。で、こっちが総列。うん。やっぱみんなロハコさん、ふわっちだと珍しいから、ロハコロハコって言うでしょ。だってふわっちでは見ないでしょ。だってふわっちやらないでしょ。やってないでしょ。一度だけテスト放送したことあるけど。だから珍しいんだよ、やっぱ。レジェンドが来たっつって。レジェンド。うん。金梅さん終わったんだ。いらっしゃい。
和道がキスしてた人さん。そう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 、俺ロハコさん仲いいから、ずっと友達だもん。和道さんのキスの味はガムの味だったよ。嘘、うん、どうなんですかそれは、うん、ね、ライン来ないんだけど。あ、ごめんなさい、スタンプ送って、はい、うん、よいしょ、うん、ロハコさんです。初見さん、もしよかったらフォローしてください。よろしくお願いします。和道です。どういう配信してんの？これは旅ですね。旅、はい、旅配信、はい、完全基本的に旅です。心霊配信はしたことないですね。っやってみれば、ロハコさん心霊配信者だから、メインは超ビビリなんです。実は超ビビリがいい。そう、ビビリの方がいいんだって。ビビリの方がビビリすぎて、本当に本気のビビリで配信を絶対やらないっていう。だからそのビビリで配信するから面白い。超怖い、見てる方も面白い。だってその、うん、和道さんのあの動画見て、俺マジでちょっと嫌いになりそうでしょ、うん、なんでこんなやってんのとか超怖いんだけど。あの人が消えるやつ、あれ見るだけでちょっとやばい。あれ昼間だよ。あれ夜だよ。夜、人がこう、バーって行くのさ、夜、夜、夜。夕方でしょ、でも。いや、夜中、朝方かな、明け方だと思うよ。うん。たぶん、その暗かった。ギリギリだったんだね。うん。うん。ギリギリ。うん。映るギリギリ。多分ね、それくらいだと思う。日が昇るともう終わりだから。うん。例の活動期間は、日が沈んで、昇るまでの間だから。はい、あれすごかったよね。ロハコさんも本物だって言ってたもんね。うん。お墨付きで。うん、初見さんいらっしゃい、楽しんでってください。面白かったらフォローしてね。ワドです。誰の連絡を待ってるんですけど、来ないです。はい、もう送りましたよ。スタンプ。本当ですか、うん、ロハコさん、ロハコさん送ったよ。はい、来てない、来てない、うん、ワンって来た、来た、来た。あ、そうですね、うん、これです。ワンね、はい、うん、ロハコさんふわっとしないの？だってみんなふわっとして、ふわっとしてってみんな言ってる。ニコ生やってる人たちがこう途切れた後、あれですよね、やっぱニコ生の人に言っちゃいますよ。ワル太郎さんね。はい、名前書いとく。ありがとうございます。ひらがなでワル太郎。はい、ひらがなで、カタカナで書いちゃった。あ、大丈夫、大丈夫。ひらがなだと読みにくいじゃん。そうなんですか。うん、ワル太郎って何、一回こっきり読んってやつ。違う、そのワル太郎。あ、早いんじゃないですか。あのだってこう2人で全然無所属と範囲内と2人並んでたら、範囲内の方にどうしても一緒。そうだよね、俺は友達だもんね。恋愛対象じゃないもんね。恋愛対象じゃなくて、失礼しました、うん、こっちは ね、 ね、性欲的なさ、ね、対象物であるからさ、ま、そうだよね、そうそう、獲物だよね、もう獲物。でもあれでしょ、なんかこう優しい感じだから好きでしょ。ああ、でもお酒飲むと柄が変わりそう。ああ、そうそう、もう俺酒飲んでます、うん、酒飲んだら変わるタイプで、ちょっと荒っぽくなるタイプで、うん、やだやだ、朝さ、僕ボコボコにされてた。いや、そういうことはしない、暴力沙汰はないけど、ちょっと口調が荒くなるタイプで、ちょっと、うん、絵付けみたいなんですね、うん、初見さん、皆さんこんばんは。ご紹介します。まあ紹介必要ねえよな。まあ紹介あえて必要ないですけど、そっちのイケメンを紹介する。あ、もうね、ずっと配信やってるから、うん、はい、じゃあ自己紹介というかですね、まあみんな知ってると思う。ロハコです。どうもどうもどうも、ロハコさんです。で、今日出会ったワン太郎くんです。ワン太郎です。今日の生贄です。お守りをね、今和道さんからいただきました。会員限定のね、そう、はい、和道グッズ。僕もらってないし。あ、あげるよ、今度持ってくるよ。今度持ってくるって、今日は持ってきてないのね。いや、もうつけてる、身につけてるやつはあげちゃったからさ。あ、そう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 、うん、そうそう、今度持ってくる、うん、僕の首にもあるから。ああ、でかいやつ作ってくるよ、じゃあ、うん、改造して。今晩やられるかどうかは僕は責任は持ちません。あ、だからやらしてくれるならFC2 放送する。どうも。はい。ワン太郎くん。行ってきますか。え？行ってみますか。そのやっぱ雰囲気は大事なんで、はい。FC2 で。FC2 行ってもいいですけど、それやるかやらないか僕は、それは気持ちが高くならない。やべ、俺超見たいんだけど、それ。俺絶対見るけど。え、じゃあ今日 FC2 アダルトやってよ、ロワコさん。アダルトで放送して、うん、ノーポイントで。うん、ああ、うん、それ俺見るよ。で、生放送中はノーポイントで、はいはい、その後の公開は
おー、いいじゃん、いいじゃん。いいじゃん、いいじゃん。それちょっと見るわ、俺。それ夜中からやってよ。今度はさ、うん、柏木の件と違うからさ、承諾の元だからさ。すげえ、神回じゃん。怖いじゃん。ロハコ事件再現。今日 FC2 激アツだよね。僕のツイッターの方をね、フォローしていただいて。あ、じゃあコメント打って、あのリンク貼ってよ。うん、ぜひぜひ。え、リンクを貼るの？リンク、あ、どうすればいいのかな。外部誘導していいの？うん、それは特に、うん、リスナーさんだから大丈夫だよ。はい、大丈夫です、うん。そう。皆さんもしよかったらロハコさんのツイッターフォローしてください。今、ツイッターのリンクを貼ればいいのか。すんじゃん、コメントで。うん。ツイッターのリンク。ロハコさんがテンション上がってるわ。ロハコさん最近なんか元気なさそうだったから、電話してもさ、心臓があれだったから。あ、ハートプレゼントありがとうございます。ハートプレゼントありがとう。神回だね。神回起こすかどうかワンタロウ君が決める。ワンタロウ君決める。ロハコさんはもうやる気満々だ。じゃあワンタロウ君、まあ、じゃあ神合ったら奇跡だよこれ。うん、もう別にバンになってもいいしとか思ってた。FC2 バンってさ、相当だよ。いや、相当ですよ、ね、相当だよね。うん、いや、激アツだわ。紹介してよかったわ。バンタルクは今このドキドキして今多分なんかあれだよ、ドナドナ状態で。あ、でもロハコさんのタイプかなとは思ってたから、なんか一回紹介したいなと思って。ワンタロ君もロハコさん見てて、ずっと、はい、ね、会いたい会いたいって言って、まさか家に来れると思わなかったっつって、だから、はい、うん、ビビりました。リンク貼ったよ。うん、皆さんツイッターロハコさんのクマジョロワンフォローしてください。よろしくお願いします。ふわっちにロハコさんがいたっていうの奇跡だよね。熱いよね。アカウントはあるよ。うん、いや、なかなか履歴は一度知らないし、ほぼ入れとこう。ロハコさんまたコラボやろうよ。うん、うん、この前はさ、いきなりだったんで、タイミングだったね。ごめんごめん、うん、もう寝てたんだ、睡眠薬だよね。うん、うん、この帽子、そのゲームセンターで取ってきたの。ロハコさんと行こうって言ったところで。ああ、そう、うん。あ、ロハコさん報告なんだけど、彼女できた俺。え、彼女できた。うん、報告。それは何、続きそう。うん、続きそう。できそう。うん、いい彼女だよ。できそう。できそうって何よ。子供。あ、あのね、子供はできないんだ。できない。ちょっとあの、いろいろ理由があって、うん、子供は作らない。うん、そうそうそう。でもできちゃったら。いや、できない、できない、大丈夫大丈夫。うん、3人のスクショ、あ、3人で写ってだって。じゃあ3人でせっかく記念だからね、インカメの、うん、じゃあ俺、うん、うん、いや、いいよ、はい、あ、そうか、インカメにしないとダメなのか。スクショちょっとそっちが言っていい。3人で、3人でスクリーンショットが欲しいっていうから。そりゃそうだよね、豪華だもんね。真ん中行けないよ、ワンタロウくん。僕が消える。そうだね。消えない。こんな感じかな、こんな感じかな。はい、もうちょい。ウィース。と、スクショ。いいかな、いい感じかな。じゃあ、ツーショットバージョン。ツーショットバージョンからの、夏は痛かったね。夏、なんで、なんで。そうそう。あのね、服のガードが厚すぎる。服脱げば。はい。うん、じゃあいいよ。大丈夫ですか。じゃあ、だって暑くない？この部屋。うん、今日は暑い。うん、どうですか。うん、まだまだっす、ね。うん、鍛え、育てがいがあるって感じなんですかね。育てるのは下半身。名言出たわ。育てるのは下半身。名言だわ。すくすく育っていくのもあすしかない。うん。アスンスクショできた？うん、女とやった経験は何人ぐらい？ちょっと待ってくださいね。本気数えてるんで。プロはカウント入れなくていい。プロ入れちゃっていい。プロ入れていいですか？うん、プロはないんで12人です。12人。はい。おお、プロなしで12は、まあ。合計何年？何年？童貞してたのいつ？童貞してたのは19の。意外と遅いんだ、ね、だから 4年しかない。高校卒業した後にやっと、はい、あの、まあ堅実派で、うん、下半身は育てるだけはこれ名言でしょう。下半身は育てないと成長しないからね。うーん、名言だわ。1日何回撮影できるの？
僕はちょっと待って、いいんだけど、あの食い気味だったから、いい、続けて、うん、もう一回、何回射精できる？1日ですか、うん、1日ですか、スパン開けていいんですか、連続射精はできないです、僕は。だから自分でやるとして、あ、僕5回、5回、はい、もう5回多いよ、俺、頑張って2回だもんな、はい、もう年だからね、31だから。昔は俺でも最高記録7回かな、オナニーは。うん、でも今でも週2ぐらいでしょ。いや、俺毎日オナニーする、はい、オナニストだから。毎日する、はい、はい、サビ配信ってどこでオナニーするの？テントとかで。テントでオナニーしてんの？あの、やべえな、ランタンつけて、こうやるじゃないですか。ランタンオナニー？ランタンつけてテント内ですると影ができちゃって。え、ね、そんな本格的なテント持ってんの？はい、寝袋とかじゃないの？寝袋を引いてテント引いてみたいな。やば。あ、本気のガチの。へぇ、はい、それ担いでんの？そう、サビで。やば。へぇ、すごい大きい。かわいいチンコなんだね。手がかわいいもん。あ、手でわかるんですか？え、手でチンコわかんの？大体わかる。嘘。あ、確かに手はちっちゃいですね、僕。うん、それでこう握るんだよ。あ、そっかそっか。こうやってごらん、大体あってっしょ。え、こうっすか？大体あってっしょ、自分の太さ。合ってる？太さ。いや、まあ、これは。まあね、まあね、まあね、まあまあまあ。まあね、まあね。怖えや。怖えぞ、怖え、当ててくんだもん。ぴったりなんだ。長さがね、ここの中指から、この2本目の線。え、結構でかくないですか？いや、俺こんなでかくないよ。いや、違う、金玉の中にね、少し埋まっちゃってる。ああ、はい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 、はい、それを足すと、この中。和藤さんはでかいっすよ。俺そしたらめっちゃ、俺こんなないよ。こんなもんだよ、うん、俺こんなもん。だから埋まってる。埋まってるんだ、うん、この分埋まってんだ。それ出したいっすね。埋まってるの出したいんだけど俺。だから、それはセックスの時パンパンやると、金玉の奥が。ああ、なるほどなるほど。パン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 って、見えざるここですね。今日やべえな、ロハコさん。成獣だよ、成獣。これを成獣って言う。成獣だよ、うん。マネージャーさんでね、うん。マネージャーさんがもう爆笑。最近、窓さんに接触するのめんどくさくて、マネージャーさんを通らさないと話が通らないっていうから、僕コンタクトしなくなっちゃった。あ、いやいやいや、じゃあコラボの管理をしてもらってんの、今。うん。全然全然、コンタクトは普通にいいんだけど。大抵断られるからさ、もう二度断られてるから。え、嘘？マジで？だから多分それ仕事と被ってるだけだよ、それ。だから被ってるけど、だ、心霊部死んでるじゃん。死んじゃったよ。キャス心霊部っていうのがあるよ。嘘？あんだ。じゃあ俺ゲスト側で行くわ。うん。神だな、ロハコとか言って。うん。やっぱロハコさんみんな大好きなんだよ。ふわっちもたまにやってみたら。ふわっちどの辺でバンなの？乳首出したらバンみたいな。乳首はバンじゃないっすね。どの辺なんだろう？乳首オッケー。全然出してません、みんな大手も。多分ディスりがダメなんだよね。そうですね。喧嘩が一切ダメ。運営の対応が早いですね。うん。ディスダメ。で、おすすめ規制とかもやっぱあって、うん、おすすめ欄が消してフォロワーの通知からしかいけないみたいな。やっぱあれでしょ、喧嘩がやっぱ一番ダメでしょ、警察だったと。警察、まあそうですね、危険行為。うんうんうん。だから普通に雑談してたら多分大丈夫だと思うよ。雑談じゃないし、はい、FC 津波のことを考えてるんだけど。だからどこまで安全かっていうのをそれを聞いて。それはダメ、ね、それはアウト、一発アウト、一発アウト、うんうん、じゃあ FC 2だ。今夜は FC 2だ、うん、FC 2アダルトだ。俺絶対見るわ、うん、絶対見るわ。ワン太郎さんが、うん、はい、ちょっとそこはとか言うのも、それも全部入れないとつまんない。そうだね。わ、ね、かる？いや、全部ストーリー仕立て、ストーリーが。ストーリー仕立てダメ。もうストーリーが大事です。ストーリーは、ネタは作ってダメ。わかりますよ。いや、なんかもうその最後まで行くみたいな話進んでますけど。喘ぎ声もダメなんだって、ふわっちゃん。喘ぎ声もダメだって。うん。うん、だから、俺一回バンって。そう、だから、あれだよ。え、何？喘だの？違う違う、あの AV の音声を流してダメ。ああ、ダメダメダメ。それニコ生もダメだもん。だから FC2 が一番安全だよ。うん、うん、今日 FC2。うん。アダルト。ニコ生アミンも、FC2 アダルト放送をすごく待ち望んでいるんだよね。うん。ね。目近い人は、いますよ。はい。
はい、より目いますよ、ちゃんと。より目、あ、俺、より目なの。俺めちゃめちゃ内側じゃん。顔のパーツが寄ってるから、うんうんうん、みんな、あの顔のパーツが離れたらマンボウだって。あ、俺そうかもね、うん、確かにマンボウっぽくなっちゃうかも。うん、なるほどね。あの、この前の彼女さんなの？あの、女の子、ちっこい、うん、おばちゃん、うん、俺の2個上、3個上か、3個上、そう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 。でも綺麗じゃない、うん、年上にしては、可愛いよね。うん、あれ彼女。この前、32歳の女の子の父にずっとすっごいじゃん。父もんでる。おいや、放送はさ、放送画面には映ってないからさ、うん、外画面だから。そっかそっか、うん、両刀だもんね、両方いけるもんね。うん、間ね、うん、ハトロ乗るね。うん、乗るね、これはハトロ大行きだね。ハトロ大行きワン太郎さん、うん、ロカコピアエンジン、デビューか。デビューだね。あ、そうだ、聞いておきたかったんだけど、はい、今日俺とのコラボの枠あるじゃん。あれさ、キャプチャーしてさ、YouTube に上げていい？いいですよ。いい？はい、OK。あ、たくみさん、あの、許可取ったんでお願いします。え、保存してるっしょ？公開してるっしょ？今公開します。うん、OK、はい、OK。じゃあ公開しといて。どっからですか？全部、あの、コメントしたとこからの方がいいですか？まあ別に、家のとこはやってる。あの、俺の家に来るところの、あの、外配信のやつ。あそこから公開しといてよ。はい。ね。毛深いの？毛深くはないんじゃん。俺は、でも、あ、ちょっと毛深い。俺怖いかもしれないですね。これ、ほら。濃いっすよね、これは。ちょっと濃いかも。あそこは濃いっすね、濃いっすね、濃いっすね、うん。俺だって初めて、なんか言おうとした。大丈夫。言おうとしてやめたのはなんで？いや、俺は初めて、あの、チンゲ生えたのは玉からなんで、うん、そっちから。普通そうだよね。え、まあ、玉からかな。一本目玉からでしたよ、僕。あ、どっか、一本目玉からだと思う。俺、いや、玉は普通だと思う。あ、そうなんですか。一本目は乳首から。いや、玉からだったよ、俺、うん、乳首後の方から来たもん。俺も乳首は、うん、そうですね、濃いっすね、多分。乳首感じる？ちょ、触ってみてください、俺分かんない。いや、今は、それは後で、やっぱムードっていうのがあるから、うん、ふわっちにできることとできないことがあるから。そうそうそう、やっぱり、やっぱふわっち専属配信者としてはね、はい、ね、ふわっちバニーになったら困るでしょ。俺食ってけねえよ。ほんと困るわ、うん。じゃあ、みんな的に、今日の FC2 見に行く人は手挙げて、ロハコさんの。それは、賛成っていう人は手挙げ。ワン太郎とロハコさんの FC2 賛成の人は手挙げで、ちょっと反対かなっていう人は手下げでお願いします。反対でも、だって反対の人は見に来ない。うん、どうだろうね、ちょっとコメントチェックしてよ、みんな賛成か反対か。ツイッターにね、ふわっち放送、あ、じゃないや、FC2 放送開始されましたって出るんでね、うん、うん、告知がいくんだ、うん、すごいね、すごいね。ワン太郎さんを見たくてじゃない、僕を見たくて。いや、ロハコさんが見たいんじゃないの、わかんないけど。いロハコさんはどういう手間を。餌が大事だよ。餌が大事なのか。餌のさ、質が大事。うん。うん、上中下ってあるじゃん。うん、FC2 はどうやって見るんですかって、アプリ取らないといけないのって。FC2 はアカウントを先に作っとくといいですね。いっぱいアカウント。あの成人認証が必要なんで、はいはいはい、生年月日を入力しなきゃいけない。なるほど。別に携帯認証とかはないんで。スマホから見れるの？見れる。見れるんだ。だから、うん、スマホで見れるアプリを読み込んで、うん、FC2 アプリっていうのを読んどけば見れる。FC2 で検索すれば、うん、無料でダウンロードできる。はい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 。いいね。コラボも見たいって。じゃああれじゃん、最初ワン太郎がふわっち開いて、というかツイッターのアカウントで、うんうん、飛ぼうとすると、うん、多分アカウントを作らされると。あ、そうなんだ、うん、先に作っておいた方がいいね、うん、持ってる人はそれ持ってる ID でログインできるけど、うん、じゃあさ、ワン太郎の枠開いてふわっちでトークしてて、その間に作ってもらえばいいじゃん。それでそろそろ FC2 行きますって。違う、そっちで流しながらもう FC2 の始めて、うん、FC2 は24時間放送も可能なんで、
あ、そっかそっか、そう忘れてた、うんうん、垂れ流し放送48時間でも365日でも放送可能なんだ、うん、なんかさ、あれじゃないですか可愛いんだけど。いやいや、暑くて。ああ、暑かったんだね。はい、いや、急になんか。動眼が相当入ってて。うん、で、動眼だよね。うん。うん、そうですね。ね、うん、よくこんなイケメン見つけてきたね。でしょ、うん、イケメンでしょ、他にフワッチで浮いてないの若さん、任せてイケメン見つけてきたら。うん、フワッチは結構多いですよ。ここに。男、はい。男の子多いよ。多いですね。若い男の子。うん。やっぱね、成人超えてないと、うん、やっぱしね、そうだね、うるさいから、うるさいからね、ふわっちは実は、うん、あれだと成人じゃないと親の許諾書にならないと、うん、はい、登録できない、登録できないというか配信してるとバーになっちゃう。 あ、そうなんだ。課金サイトなんだよ、うん、はい、あれ閲覧減ったな。金梅さん復活した？金梅さんやってんじゃないのこれ。すごい分かりやすいからね。金梅さん始まった。え、誰？ああ、始まったわ。閲覧分かりやすいよな、はい、うん、でもね、あの普段のヘリとは違うから、やっぱり FC2 期待してるんだ、ね、俺一番笑ったのが、はい俺やりきったみたいな、やりきったってやってるね。はい俺はもうお役ごめんみたいな、はいはいはい、ね、お役ごめんじゃないって、え、ロハコさんとしたら万太郎さんですかって、これ その後、うん、以降聞かれるんだよ、どこ行ってもネットタトゥーどころじゃないで、うん、動画は公開しとくので、うん、ポイント制で、うんうんうん、荒稼ぎできる。あ、いや、ポイントで見る人はあまりいないと思う。あ、そう。だから最初の生放送のみが無料なんで、うん、あれもう10時超えたからバスないよね。ないね、うん、どうだっけ、和道さんだと歩くの早いから、うんうん、飯田橋まで歩いていっちゃった方が早いから。あ、そっかそっか、うん、飯田橋からは都営新宿線あるもんね。じゃあ飯田橋行くわ。大江戸線。うん。大江戸線で帰るわ、俺。じゃあそろそろおいとましようかな、俺。なんか心もそういう顔してるんだけど。そろそろさ、ね、そろそろ帰ろうかな、俺。泊まってていいの、本当に万太郎くん。迷惑じゃない？大丈夫だよ。あ、でも大丈夫、うん。じゃあお邪魔してみます。うん、はい、うん。もうね、12時間寝れるっていうのを飲ましちゃうかも。おー。あ、お酒飲ましてくれるんですか？お酒じゃないよ、うん、ね、うん、ワドさん知ってるよね、うん、ワンタロー、ワンタローお父さんいくつの年齢的に。52とか。ロコさんいくつ、ん、今年いくつ。今年51。あはー、いいねいいねいいね、熱いね、うん、お父さんとね、お父さんそういうシチュエーション興奮するよね、うん、やっぱね、買いますね、うん、いい質問だね、はい、じゃあワンタロー、はい、あのお前の配信の旅配信のインド配信、はい、期待してるわ。インドから帰ってきて、インドのお土産買ってきてよ、インド。あ、買ってきます。買ってきて、買ってきて。あとこれ、うん、ガンジス川に行って。あ、そうだね、ガンジス川の聖なる川で一緒に入浴して、はい、そう、パワー上げといて、そのネックレスの、はい、そうそう、あの和道アイテムの和道ネックレスプレゼントしたんで、ちょっとインドに連れてってくれるらしいですね。ありがとうね、ワンちゃん。はい、うん、ありがとうございました。いえ、インドに行くために出稼ぎに行く。そうです。そう、ワンタロウありがとう。ありがとうございました。じゃあ頑張って今日。ロコさんありがとうございます。うん、ロコさんありがとう。はい。うん、また。うん。またね。うん。ロコさんじゃあね。うん。うん。じゃあ帰ります、僕は。はい。はい。生贄を置いて。はい、じゃあ。生贄です。うん。じゃあ。じゃあ。今日はお世話になります。はいーす。ね、よし。いや、ロハポジ。いや、配信はちょろっとやろうかな。エンディングトークしようかな。完全にあれパコられるでしょ、完全に生贄だよな、うん、ごしゃぶ、そうだね、ごしゃぶはやらないとね、やっぱ柏木ができたんだからね、柏木を超えるためにはそれくらいやんないとダメだよね、なんか帰り食って帰ろうかな、腹減ったな、今日飯食ってないから。いやー、ロワコさんタイプみたいだね。ロワコさんすごいはしゃいでたよ、なんか可愛いですねーって言ってたよ。ワンタロくん可愛いですねーって。俺はね、タイプじゃない。ロワコさんは俺のことね、タイプじゃないから。
俺のね、周りにいる男の子たちを食べようとするんだよね。うれしそうだったよね。なんか久々になんか乙女みたいになってたのね。キャピキャピしてた。女子力高えかんな。女子力が無駄に高いかんな。いい仕事したんじゃないの今日は。いい仕事。配信者として、なかなかな仕事したんじゃないの。満足でしょ。今日 FC2 配信激アツだね。本当にやんのかな。てか、ロアコさん結構ガチの人だから、本気でやりそうでちょっと怖いな。ワンタロウくん事件とかになんないかな。毎年年末はロハコ事件が起こるみたいな。柏木紹介したのも俺だからね。じゃあ今日は若い二人に配信お任せしますか。ワンタロウくん今放送やってる？ワンタロウくん枠始まったら教えて。ガチあり得るよ。ロハコさん本気だったもん。ワンタロウくんが始まったら、俺、枠閉じるわ。ワンタロウくんに引き継ぐわ。ワンタロウくんが始まったら教えてください。ワンタロウくんの配信始まったら教えてください。いや、ネタじゃ済まないだろうな、多分あの感じは。飯田橋ってどうやって行くんだろう。飯田橋の行き方誰かわかる人いる？飯田橋。どうやって行くんだろうな。飯田橋の行き方が分かんねえな。飯田橋。万太郎枠始まんないかな。わ、始まんないね、なかなか。またいたずらしてるのか、悪いやつだな、とか。本当だよね。いたずらしてんの俺じゃなくてロハコさんだから。俺は紹介しただけだから。いや、今日も楽しかったね、配信ね。配信楽しかったよ。寒いなぁ。ちょっと風吹いてきたね、東京。ちょっとだけ寒いっすね。飯、新宿で食ってこうかな。駅でどっか寄って。ロハニャンはね、もう今大変なことになってる。 FC2 でね、若い男とパコろうとしてるね。若い男を貢いできたから今。交差点のファミマから見て左折。あ、今左折してだいぶ経ってるね。だいぶ経ってる。ずーっと歩いてる感じだね。ずーっと左側に。交差点側から見て左折。交差点、そうだね。布団引いた。布団引いた。あー、ロハコさん、どうもどうも。ありがとうございます、突然のトスさん。ロハコさん、楽しんでください、今日は。はい。布団引いた、とか言って。頑張って、ロハコさん。期待してます。超ウケる。スケベな配信だよね。今日は盛り上がるぞ。今日は神回だぞ。いやー、早く帰ってみたいわ、俺も。万太郎始まんねえかな。直進したら、しばらく道なりで、飯田橋交差点。この道で合ってるかな？この道で合ってる？このでっかい、この上に橋があって、高速か、ちょっと電車かわかんないけど、江戸川橋のファミマを背にして左側をずーっとまっすぐ来てるんだけど、これで合ってるかな。ありがとう、教えてくれてる人。合ってる？ここずーっとまっすぐだ。いや、神回でしょ。ずーっとまっすぐ歩くね、とりあえず。いや、神回でしょ。いやー、楽しくなりそうだな、今日の配信は。FC2 で荒稼ぎできるんじゃないですか。どう転んでも神回だからな。それまっすぐ、ありがとう、ありがとう。教えてくれた人ありがとう。いけるな。でも
ロハコさんがふわっちでこう映ったっていうのは結構でかいかもね。ふわっちの人はロハコさんね、知ってる人はいても画面で映した人なかなかいないと思うから。いやもう俺は帰ってるよ。バンタロックっていうふわっちの配信者を置いていった。そうで、ロハコさんがタイプらしくてキャッキャキャッキャ騒いでたって。ワンタロウくんがふわっちの枠開いたら俺枠閉じるから、みんなワンタロウくん枠開けた。じゃあ皆さんお疲れ様。今からワンタロウくんの配信でロハコさんとハコリ配信があるかもしれないんで、生贄配信が始まったんで僕も見に行きます。お疲れ様。オツでーす。オツでーす。オツオツ。生贄の配信が始まった。生贄の配信が。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バットボタン押してんねんもう。